出せ。おっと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 、戻ってきた。はい、こんにちは、まえちゃんねるのお父ちゃんです。れいしんです。ということで今日はこちらですね。うん、ベイブレードバーストのゴッドバルキリー 6VRP とブレイズラグナロク 4CFL です。はい、ということでベイブレードバーストがついに第3世代に入りましたね。はい、ゴッド世代、ゴッドシリーズ、うん、ね、ゴッドバルキリー、今回から4つのパーツになりますね。はい、はい、ブレイズラグナロクも一緒ですね。はい、早速開けていきましょうか。はい、あらかじめディスクとフレームがくっついてるね。うん、じゃあシールなど貼っていきましょう。はいはい、ということでシールを貼り終わりました。こちらがゴッドバルキリー6ボルテックスリブートですね。はい、はい、今回から4つのパーツになりました。はい、はい、こちらがゴッドバルキリーのレイヤーですね。またかっこよくなったね、はい、うん、すごい立体的なレイヤーになってますけれども、今回特徴的なのがバウンドバー、このバネ、そうバネだね。上の歯がちょっとこんな感じで動くようになってますね。はい、これで吸収できるのかな。うん、続いてこちらが6ディスクですね。はい、これコアディスクっていうみたい。今回はね、6つの羽がダウンフォースを生み出すアタック系ディスクっていうことですね。そしてこちらがボルテックスフレームですね。コアディスクにへこみがあるので、そこに合わせてで回転させる。そう、これで完成だ。はい、あのジャークディスクとかマグナムディスク、うん、ああいう感じのこの二重構造になってるわけですね。はい、今回から交換が可能ということでございます。はい、最後にこちらがリブートドライバーですね。遠心力によって軸先が切り替わり、バトル後半に再加速するギミックを内蔵したアタック系ドライバーということで、これもなんかバネ入ってんだよ。これが開くとこの軸先が時出てくるんだね。うん、なるほど。はい、それではセットしていきましょう。はい、これしてごっつくなったね。うん、はい、完成形はこんな感じでございます。はい、結構かっこいいね。赤と青がですね、うん、いい具合にマッチしてて、ところどころクリアパーツだしね。はい、かっこいい。うん、そして初期型のバルキリー、ビクトリーバルキリー、そしてゴッドバルキリー並べてみましたけども、やっぱだんだん大型化してる感じがするね。うん、うん、問題は強いかどうかだね。あ、そうだね。はい、ゴッドバルキリーの方にはこちらのエントリーランチャーが付属してますね。ちっちゃいやつね。うん、でエントリーワインダーも入ってました。はい、続いてこちらがブレイズラグナルク4クロスフリューゲルですね。はい、はい、こちらがブレイズラグナルクです。回転するとウィングが開いて遠心力を強化し、相手に当たった時はウィングを閉じて攻撃力もキープするゴッドレイヤーということですね。はい、これが開いたり閉じたりするわけだ。うん、続いてこちらが4ディスク、コアディスクですね。うん、スタミナ系ディスクで、これがクロスフレームです。はい、これも同じようにセットしようか。うん、セットの仕方間違えるとね、固くはまるんだよね。うん、だから軽く回すのがいいですよね。はい、この下についている4枚の刃、これが持久力を強化するスタミナ系ドライバーということですね。はい、これは特にギミックはないです。うん、はい、ではセットしていきましょう。はい、はい、このような感じです。どことなくインフェルノイフリットに似てますね。あ、はい、そして初期型のラグナロクとライジングラグナロクとブレイズラグナロク並べてみました。はい、こんな感じだね。うん、ちょっとこの2つのレイヤーはあのオリジナルの色じゃないけど、で今回のこのゴッドシリーズなんですけども、真ん中の部分、こういうところ、このねゴッドチップって言われるのがあるんだって。これ、うん、このパーツもね交換可能なんだってさ。まあ、これアクセサリーだけどね。あ、これによってベイの特性が変わるわけじゃないんだけど、うん、この見た目を変えることができて自分用にカスタマイズできるらしいです。はい、ではシュートしていきましょう。はい、じゃあまず大臣くん、ゴッドボルキリー6ボルテックスリブート長い、これをシュートしてください。はい、ゴッシュ。わ、すごいぞこれ。なんだこれは、初めて見る。すごいね。うん、綺麗。綺麗は綺麗だけど、上の方までね、こう回転してる感じが。なんだろ、お、変わった途中で。これだ。これだね。はい、続いてブレイズラグナルク4クロスフリューゲルお願いします。はい、ゴーシュ。あー、このとどまるって感じじゃないんだね。微妙に、うん、震えてる。そうだね、シュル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 落としてるよ。あ、とどまった。あ、なるほど。あ、すげえ微動だにしない。どうだ。はい、ではバトルしていきましょう。私がブレイズラグナロクで、シンくんがゴッドバルキリー。はい、で
私はエントリーランチャーでやりたいと思います。せっかくなんでね、はい、うん、3、2、1、ゴー。いけ。なんか本当に分厚くなったな。おっとあった。3、2、1、ゴー。シュ。お、歯に当たったっぽい。あ、そして回転変わったの。ビクトリー、ビクトリーじゃねえや、ゴッドバルキリー。あ、負けた。3、2、1、ゴッシュ。おお、バウンドバ、バウンドバ、いけ。おお、すごい。たまにこうすごいカウンター当てるけど。3、2、1、ゴッシュ。おっと、オーバーフィニッシュ。じゃあベイ交代して私がゴッドバルキリーに変えます。はい、僕がブレイズラグナルクに変えます。はい、でソードランチャーにします私。3、2、1、ゴッシュ。さあバウンドバ、おお、バースト、バスト、ようやく。3、2、1、ゴッシュ。いやー、本当に分厚くなってごっつくなったってイメージ。あれ、またダメージ受けてる。おーい、2連続。3、2、1、ゴッシュ。おっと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 、戻ってきた。すごい。3、2、1、ゴッシュ。両方多分ちょっとあぶって、いいね、いいね、いいね。斜めになって、おっと、オーバーフィニッシュ、最後の最後で。はい、ということで今回はベイブレードバーストのゴッドバルキリー 6VRB とブレイズラグナルク 4CFL でした。はい、ということで今日の動画もしよかったなとか気に入ったなと思った方はぜひいいねボタン押してください、はい、そしてぜひですねお友達にも教えてあげてください。おっと、ということで今回は以上かな、以上でございます。バイバーイ。そしてカスカラ、イエーイ。